トレーナーにケアしてもらったり自分でケアしたりっていう時間を割いてたらあっという間なんで、まあ、ちょうどいいかなっていう、うん、バンバン選手はいますし、うん、コンディションいい選手が出ていけばいい話なんで、まあ、全部出たいっていうのはやっぱ選手全員が持ってると思うんで、まあ、それに向けてそのメンバーに入れるようにっていうか監督の持ってる11人に入れるようにっていうところですかね。日本食をチームで持ってきてもらっていて、まあ、日本食を食べれてるってそんなに体重が落ちたりとかっていうのは全くないです。그래도어쨌든뭐가운데이긴하지만난센터백이라는이미지를생각하면서플레이를했고생각보다그렇게어렵지는않았던것같아요그냥옆에준혁랑또있다가또잘해줬기때문에まあこういう連戦なので、まあ、選手もこう入れ替えながらっていう話はあの事前にはしてますし、まあ、どこでどのタイミングでその試合出るかっていうところはあの特に提示はしてないですけど、やっぱり出た時に何ができるかっていうところを見せてほしいっていうのと、まあ、全員でやっぱり予選突破をするっていうことと、まあ、帰ってから J リーグ戦う上での戦い方っていうのをの構築、まあ、連携含めてあの合わせていこうっていう話はしてますので、まあ、そういう中ではあの練習場のピッチが悪かったりとかいつもと違う中でもあの選手たちはあの前向きにあのやってくれてるんじゃないかなっていうふうには思ってます。